大野盆地、勝山盆地、四日の地港で構成される、広義の大野盆地の地形図北東にある京ヶ岳から、望む大野盆地、手前に六両市、高原、円形は、銀南ートへこさん大野盆地は、福井県の霊北地方東部、大野市北西部に位置する陥没断層性の盆地である。東西、南北とも、約1 0トルの方径、あるいは、 不等辺五角形に近い形をしており、面積は約80キロ平方メートル、海抜は150メートルから250メートルである。北と東は下越山地、西は越前中央山地、南は越尾山地に囲まれる。盆地内では、九ずり川、真な川、清滝川、赤名川の四河川が平行に北へ流れ、盆地北端の境愛部、 勝山市おソワ町市も荒井付近で合流する。これらの川によって形成された、洗浄地や貸し段丘、湿地帯を見ることができる。盆地北東部のク流川東岸の塚加や大地は、京型岳の火山泥流による国内有数の泥流地形であったが、第二次世界大戦後の開拓により原型はほぼ失われ、大地西部の一角に泥流球の痕跡を残すのみである。 各河川は氾濫源を形成する。特に盆地北西部の牛が原は赤根川による湿地帯で、この地域には早くから上流性が敷かれ、水田開発が行われていた。清滝川による扇状地の先端に大野市街が一致し、かつては名水百選、五清水に代表される清水と呼ばれる豊富な湧水が見られたが、 1965年頃から地下水位が低下し始めた。工業用や融雪用の地下水組み上げが原因と見られ対策が取られているが、問題は解消していない。大野市の人口の大半が大野盆地に居住する。盆地では稲作が広く行われているほか、里芋が特産品として知られている。京ヶ岳から望む大野盆地と北接する勝山盆地。 中心にくずり川が流れる北接する勝山盆地も一体の地形であるとみなし、勝山市内でくずり川が清流するあたりまでを含めて大野盆地とすることがある。この場合、近道を避けて大野勝山盆地、奥越盆地の名称が使われることもある。この県地に立った場合、勝山盆地の西部は過酷とみなし、下新井付近でくびれた氷炭型の盆地であるとする。 国土交通省によるくず川流域の地形区分によれば、大野盆地、勝山盆地、湿気の地区を合わせて、大野、勝山盆地と称する。ありがとうございます。